はい、小村です。今回はなんとエミリンさんのご自宅に来ました。こんにちは。急に呼び出しました。さっきエミリンさんのチャンネルの方では唐揚げを作ってコラボしたんですけど、今回はこっちのチャンネルで朝食を作ってもらおうと思います。助かる。いや、作って食材買ってきた。ありがとうございます。いや、マジで私でもそのあれなんですよ、本当に作れないんですよ、マジで。多分教えながらじゃあ。あ、そうね、そう、助かる。結構こっち本格的、俺がお店で出す湯葉とかも用意してるから。すごっ。でも確かにさ、これ作れるようになったら今年30歳になるんですけれども、まだお嫁に行ってないので、お嫁に行きやすくなるよね。朝ごはん作れるってさ、結構さ、男の子からしたらさ、ポイント高くない？ね、それ大事なの。そう、だからこれが花嫁修行だと思って頑張ろう。じゃあ今日作る料理なんですけど、まず湯葉を2つ用意しているんで、湯葉の刺身と湯葉とろご飯、お味噌汁がイチジクの味噌汁、イチジク、あとサバの塩焼きを作っていきましょう。やば、ガチのやつじゃん。もう家で出たことないよ、イチジクの味噌汁。えそれ驚かないでしょ別に。家でイチジクの味噌汁作ったことないよ。イチジク食べたことあるでしょ。食べたことはある。イチジク味噌汁に合うかなって思ってる。合うんだ。それ火つけますか。はい、とりあえずお湯を沸かすと。私さ、まずさ、人生で魚焼いたことない。本気で言ってんの。だって魚焼くってさ、何で魚焼くの。えどうやって焼いたらいいか分からない。バカでもできる。怒られるよ、魚焼けない全人類の人に。イチジク普通に持ってきてるけど、イチジクどうやって剥くとか知らない。そうなんですよ。バナナみたいだね。そう、結構すぐ剥ける、皮は。それ私もやっていいじゃん。いや待って、気持ちいいでしょ。イチジクの味噌汁とか出てきたらさ、めっちゃ私料理できるっぽく感じらす。そうじゃない、食材こだわってるから出るよ。あ、確かに。え、でもさ、今日イチジクの味噌汁作れるようになったとしてもさ、私普通の味噌汁は作れないんだよ。なんで知らないの、作り方。エミリーの料理修行チャンネル。そうです。これ料理修行チャンネル、花嫁修行です。そう、これ作れるようになったらさ、本当にじゃあ嫁に行けるってこと。行ける。本当かな。どれぐらいで行ける。何年以内とか。年内。年内。年内いけるか。私まだ彼氏いないんですけど。年内あと3ヶ月。はい。え、どんな感じの旦那さんですかね。どういう人タイプの。可愛げのある人が好き。可愛げのある人、うん、よくないんですけど、大学の時付き合ってた彼氏に4回浮気されたんだけど、ほんとごめんみたいな感じで泣きながら謝られたから、可愛いと思って許しちゃう。わけわからん。なんだけそんな。褒めおさんタイプだ。あ、そうなんだ。どういうことやねん。褒めおくんあれなんで、浮気して号泣しながら謝るタイプなんだ。土下座するタイプなんだ。いや、過去にバレた時は逆ギレしてた。じゃあお前に何の原因もねえのかよ。え、やばっ。それはもう反省してよ、今の。やばいよ、小梅くん、ボロボロ。やばい、すごいよ。すごいよ、ボロボロ。これ以上やるのはこのイチジクがあんまりにもかわいそうだから、あなたに任せるわ。じゃあサバ焼こう。サバは焼けるよ。え、じゃあ逆に浮気されたらどうする。冷めるって分かるやん。一回で、うん、え、じゃあめっちゃベタなこと聞くけどさ、どこからが浮気。柔下があったら浮気なんじゃない。溶かしてください。何を。味噌。先に味噌溶くの。これはちょっと具的にちょっと柔らかいものだから、うん、後から入れないと。これあれだよね、なんかさ、見たことあるの実は、うん、今まで言ってなかったんだけど、溶きながら入れてるよね。そう、大人数で男の家にいて、大人数で朝まで飲んでた。連絡なし、うん、どう、何時時間、うん、じゃあ朝7時。浮気じゃないと思うけど、俺はその瞬間冷める、うん、マジ、うん、誰かの家泊まればやばくない？男の家行くとか女の家行くってもうそういうことでしかないじゃん。しかも大人だしね。そのさ、学生の時のさ、宅飲みみたいなんじゃないじゃん。セッコそれは違うよ。溶けたよ、味噌。サバ焼こう。これマジ使ったことない、この魚のグリルのやつ。え？だってさ、何を触ったらこれが動くかは知らないもん。マジで言ってんの。うん、じゃあ何分焼いてどれぐらいでできててとかも分かんない。だいたい焼き目とかチューチュー見たら分かると思う。これじゃあ何、目分量的なこと。目分量。え、その何、目分時間みたいな。目分時間。イチジク投入ね。え、これ待って、具イチジクオンリーでいく日、うん、イチジクのことめっちゃ信頼してるじゃん。あと何だっけ。だし巻き、卵焼き。卵焼きか。卵焼きないよ。じゃあ言って無理ね。卵焼きっていない、だし巻き卵は無理やろ。じゃあ卵かけご飯。ああ、それはじゃあ作る。それは後で作る。卵かけご飯って作るんだ。そう、作れるの。え、その、え、だかけるだけじゃないの。湯葉を持って。ああ、おしゃれなやつね。 それ何、ちなみに。刺身の湯葉。へえ。そんなのどこに売ってんの。京都。取り寄せたの。うん。あら、店で出したい湯葉があって、うん、それで京都まで行って職人さんと話して
すごっ、本格的なことしてるじゃん。黒豆の湯葉美味しそう。すでにこれはもうここの店しかない。へえ、聞いたことない。だから湯葉ってこんな状態で売られてるんだってことも初めて知った。私は何したらいいの？ここからじゃあ切って湯葉、大体こんくらいの感覚で切って OK、 任せてくれ。合ってる？こんぐらい？もっと？そんくらい、こんぐらいずつで切ればいいのね。私さ、ちなみに料理動画とか出したらさ、怖いって結構クレーム来るからさ、クレーム来たらごめんね。待って、なるほどね、斜めになったってなってない、なってない、なってるって先生、いきました。じゃあ、お皿に盛り付けてみましょう。はい、これはもう何、もう本当にこのまま食べるんだ。うん、何だちょっとこの辺から歪み出すけど、頑張って。こっから歪み出してる。歪んでるドッキリでした。歪んでるドッキリ。醤油出そう。醤油、なんかわさび、わさび、はい、手術やもうわさび、はい、先生、はい、はい、ありがとうございます。毎回新品なんだね。いいじゃん、なんか一品目完成ですか？はい、はい、で、味噌汁も完成と、サバも完成したんで全部できたんじゃない？はい、あと卵かけご飯だ。はい、じゃあ、サバをお皿に持ってください。サバをお皿に持ってください。エミリーさん、ちょっと可愛いのさ、全部寝落とされたぜ。そうなの、いつ彼氏ができてもいいように。なんでそうしてんの？準備だけはバリタンなの。そう、準備してんの。でも、まだね、発揮されたことがないの。ないんだ。そう、もう全部お皿とか2枚ずつ買うの。もういつできてもいいようにだって分かんないじゃん、マジさ、突然できるかもしれないじゃん。確かに、そう、だからその準備だけちゃんとしとこうと思って。で、釜、釜欲しい。こんなのどこでも、どれぐらいするの、釜って買おうと思ったら。これいくら？蓋付きで多分1万ぐらいですね。へえ。いや、なんかびっくりした。釜でさ、ご飯炊くとさ、10分ぐらいでご飯炊けるんですよ。知ってました皆さん。それは何なん？湯葉。これも湯葉なんだ。組み上げ湯葉って言って、うん、豆乳を沸騰させた時に一番最初に出る湯葉。それも京都のやつ？そう。もうほとんど豆腐やね。そう。すごっ。君だけできる。あれでしょ？割るじゃん、で、なんか、よいしょ、よいしょ、みたいなやつでしょ。見たことはある、見たことあるわ。マジでミスってもさ、ぶち切れないってだけ約束しよう。お前、引っ張ったけど、お前。もうちょ、もう一回足して。ちょっと、卵もう一個使っていい？これはもう責任持って何か別のものに使うから、私が。これで、まず割るのよ。これを半分にするの。で、こっち側にまで入れるやん。ネオ銅皿買うの100万年早い、やってみてほしい。でもこれできなかったら恥ずかしいよ。誰言ってんのって感じだよね、すごっ、くぼみを作るんだ、美味しそう。はい、出来上がりましたということで、出来上がりました。いや、めっちゃ美味しそう。これ結構簡単だったしね、びっくりした。なんか全部サクサクとできちゃった。湯葉とろご飯、うちのお店のメインなんで。そうなの？朝食いっちゃっていいですか？はい、いただきます。美味しそう。なんかさ、トロトロやばくない？卵のトロトロと湯葉のトロトロのトロトロリミックスがすごい。やばいね。すごい、いただきます。え、今まで食べてた湯葉じゃない。組み上げ湯葉って言って一番最初の湯葉なんですね。京都までさ、買い付けに行くみたいに言ってたじゃん。湯葉で私そこまで違いを今まで感じたことがなかったから、そこまでするんだとちょっと思ったの。でも分かる、これは欲しくなるね。じゃあ、いちじくのお味噌汁もいっちゃっていいですか？どうぞ。これもお店で食べれるやつ、うん、ではいただきます。いちじくは結構難易度高そうだけど、うまっ、すごい。なんで、ね、風味が溶け込んでるよね。うん、合わないと思った。甘いいちじくとしょっぱい味噌みたいな、ちょっとだけフルーティーなのに。食感で言うと、めっちゃなんかトロトロのナスみたいな感じだから、すごいなんか喉心地も良い。嬉しいな、お店で出します。これハマるかも。私、イチジク普通にフルーツで食べるより好きかも。っていうぐらい美味しい。革命。ずっとさ、聞きたいことあってさ、何？ YouTube に好かれたなって思った瞬間ない？ないね。すごいね。もともと女芸人もやってたのよ。そうなの？そう。二十歳の時に女のキャラ芸人をピンでやってて、ある程度やっぱ慣れてるのよ。それに比べると本当に楽というか、楽しいしかない。ちょっと前まで俺さ、活動休止してて。疲れた？疲れた。
何がしんどいの？ある人でブレイキングになってていきなりバズったみたいな感じだったから、うんうん、私生活とのギャップが結構すごすぎて、自分のやりたいこと本当には何だったんだっけなみたいな。YouTube 意外とスケジュールはいるもん ね。それで何が一番大事なんだっけなっていうのを、それにめっちゃ悩んだ時期があった。そういうので悩んだことは私はないね。私は逆に何悩むの？恋愛かな。マジでそれぐらいしかないかも。30歳になって彼氏がいないっていう現状に焦ってる。そんな正直あるじゃん。女は30までが花だよみたいな文化がなんとなくあるじゃん。じゃあ恋愛の3年後とか、うん、5年後10年後、うん、未来見えてる？いやー、これ難しいと思うよね。今はだからもうそもそも相手がいないから、その未来は見えてないけど、その強いて言うなら私は一緒に YouTube 撮ってたい。あー、なるほどね。うん、エミリンチャンネルの中でなんかたまに登場するんだ。そう、隠さなくてもいいぐらい、たまに映るぐらいならいいよぐらいの人を見つけたい。なるほど。で、私ここ結構壁だと思ってて、うん、YouTube 嫌だって人も世の中にいるじゃん。私こんだけ家でずっと動画撮ってるから、そこを許容してくれる人を見つけたいがまず第一ステップかも。なるほどね。結婚式はする？したい、したい。和装がしたい。かっこいいじゃん。でも、もうめちゃくちゃ奥さんメルヘンな方で、プリプリのドレスとプリプリのタキシードで耳もつけたい。耳？ディズニーでやるの？そう、ディズニーじゃん。彼女の意見を 100% 聞いた方がいいもんな。よく言うよね、女の人を立ててあげるからもう別にね、任せるわみたいな人もいれば。ディズニーは嫌だ。ディズニーは嫌だわって言わないでよ。ディズニーで結婚式はちょっと嫌だわ。ブレイキングダウンは3年後5年後出てると思う？出てみたいな。お、素敵。だから試合の回数がマジ年8回とかはしんどいけど、そうね、そこだけ減らして本当にちゃんと自分のコンディションとかも整えられながら強くなっていくっていうのであれば出てきたいなとは思う。結構やること多いもんね。だって今 YouTube やって、しかもお店のこともやってるじゃん。でそれしながら次練習もちゃんとしなきゃダメなわけでしょ、うん、それはすごいよね。今それをやってることがすごいよね。結構しんどかった。一時期 TikTok 月30本くらい上げてない？めっちゃ上げてたよね。毎日投稿してたよね、うん、丸一日いるでしょ。じゃあもうそれ撮るだけで。そんな時とか、あのマネージャーが段取りとかうまくいってなかったりとかしたら感謝投稿してる。え、マネージャーさんが？俺が。あ、何で怒りがちですか？何でも怒りますよ。それこそオムレツがうまく作れないとか。赤ちゃんどういう感情で見てるんですか？いや、もう無です。完了。でもなんかいい関係よね、マネージャーさんと。すごい空気感いいから仲いいんだろうなってのがめっちゃ伝わる。そんな感じで、はい、喋ってて全然食べれてなかった、はい、この後ちょっとご飯は美味しくいただきます。以上、じゃあこの辺でした。ありがとうございます、はい、そんな感じはあるんだ。どんな感じで？バイバイとかしないんだ。バイバイしたことない。バイバイしたことない。めっちゃテンション高くてバイバイみたいな感じのやつ見てみたい。ちょっと結構恥ずかしいな、それやった。いや、じゃあもっとテンション高い。バイバーイってなんでできないよ。もうバイバイって言うだけよ。なんだろうな。なんだか、え、私難しいこと言ってる？なんかバイバーイって笑顔で。じゃあ一緒にやって。いいよ、せーの、バイバーイ。ふざけんじゃねえよ。おい。